それでは、昨日公表いたしました、JBC 金融の決算説明資料に基づきまして、この第三四半期の決算、等について説明させていただきます。まず、最初のページですけれども、今回の決算ハイライトですけれども、まず、第三クォーター累計の実績につきましては、前年度から続いております S&S の無線システム、こちら側、好調は継続ということ。それから MRT 分野の OEM 事業、こちらも非常に堅調に推移したということで、前期比で大幅な増収ということでございました。これに伴いまして、事業利益も大幅増益ということでございます。営業利益以下の段階層につきましては、昨年の第三四半期に計上いたしました、固定資産譲渡益がございましたので、減益という形になっておりますけれども、それを除きましたら、その下の利益につきましても、大幅増益の状況ということで、非常に、いい決算だというふうに、実績だというふうに見ております。また、昨年11月、前回の決算表の時に発表いたしました自己株式取得ですけれども、12月の26日に、上限25億円を取得しまして、終了ということでございます。また、今年度の、業績予想ですけれども、引き続き、無線システム等好調に推移するだろうと見ておりますけれども、一部国内自動車メーカーの、生産販売等が、減っている部分ですとか、1月に発生いたしました、能登半島地震等の影響等が、ちょっとまだ、影響等がですね、読み切れないということもございまして、今回業績予想につきましては据え置きということで発表させていただいているということでございます。それでは、第三方累計の実績につきまして、これから説明させていただきます。5ページ目になりますけれども、こちらが、第3クォーター累計9ヶ月の、数字でございます。売上収益につきましては2673億円ということで、約200億円、8%を超える増収でございました。これで伴いまして、事業利益は160億円ということで、対前年同期比で48億円の増益と、約40%の増益ということでございます。以下営業利益につきましては、150億円、税引き前利益149億円、最初の四半期利益109億円ということで、前年比で大体、45、6億の、減ということになっておりますけれども、こちらは、冒頭にもお話ししました、土地の売却に伴う利益が、今期はないということでの減ということでございます。次のページにですね、一応参考ということで、もし仮にこの状況を除いたところで、見た数額を出しておりますけれども、そちらの、一時的な費用、利益をですね、除いたところで言えば、営業利益につきましても、前年比で52億円、前前利益も53億円、最初の当期につきましても38億円ということで、それぞれ50%以上のですね、利益の伸びが、出ているという内容でございます。次の7ページ目が、第3クォーター累計の分野別の、実績でございます。まず、MRT 分野ですけれども、売上収益1488億円ということで、ほぼ、前期並みの実績ということでございました。事業利益につきましては31億円ということで、12億円ほど、利益減っておりますけれども、MRT 分野につきましては、まだまだ海外で作って、国内で売ってるものも多いということで、為替円安によります、影響が、この、第三四半期累計で16億円ほど、あったというふうに見ておりますので、為替影響を除きますと、ほぼ前年、若干プラスぐらいの、実績だったということで、ほぼ、予定通りの進捗かなというふうに見ているところでございます。サンデース分野ですけれども、こちら売上収益699億円ということで、約180億円の、増収、ということでございました。これに伴いまして、事業利益は133億円ということで、68億円、ほぼ倍増というような結果でございます。ES 分野につきましては、420億円の売上収益ということで、ほぼ前期並みの、売上収益ということです。事業利益につきましては、マイナス2億円ということで、ちょっと赤字ということになっておりますけれども、詳細、後ほど述べますけれども、この第三四半期に、メディア事業の業務用カメラにおきます構造化学費用、約8億円をですね、計上いたしましたので、それを除きましたら、ほぼ前年ちょっと超えるぐらいの、実績だったかなというふうに見ているところでございます。次がですね、事業利益、第3クォーター累計の事業利益を、対前年をですね、要因別に表したグラフでございます。前年の事業利益が、112億円でございました。これに対しまして、為替によります影響、こちらが前者で13億ほどの悪影響があったというふうに見ております。
それから昨年の特に前半ですけれども、半導体を含めました部品不足によります生産影響というところが悪化影響がございましたけれども、今年度はもうすべて解消しておりますので、まあ、12億円ほど、まあ、改善があったというふうに見ております。また、コストアップにつきましても、まあ、昨年、一昨年度かなり、コストアップありましたけれども、今年度は、まあ、だいぶ落ち着いてきまして、ただ、なかなか値下がりというところまでいかずですね、まあ、若干の、まあ、3億ほどのコストアップがあったかなというふうに見ております。まあ、一方で、それらに対応する、まあ、値上げということでの価格対応ですけれども、まあ、昨年度から、値上げもしておりますし、昨年度ですね、それから、今年度入りましても、値上げを、まあ、一部実行しておりますので、9ヶ月で18億円ほどの、まあ、値上げの効果があったというふうに見ております。それから、業務用カメラの、構造改革によります引き当てが8億円、それから固定費の増加がこちら58億円ということがございました。その中でですね、やはり一番大きな改善の要因としましては、売上収益の増というところで、こちらで99億円改善いたしまして、最終的に、この第3四半期累計の事業利益は160億円だという内容でございます。次からですね、四半期別の実績推移ということになります。こちらは全社の実績推移でございます。この24年3月期の第3四半期3ヶ月の実績ですけれども、売上収益で926億円、まあ、事業利益でまあ55億円ということで、まあ、非常に50億円超えるところで安定してまあ稼げているという状況かというふうに思います。まあ、若干売上が増えた割に、前四半期から見て、事業利益増えてないように見えますけれども、こちらも先ほど言いました一時的な損失規定となります、メディアの8億円ですね。まあ、こちらを控除しますと、大体事業利益率も6.9%ぐらいにはなると思いますので、まあ、そういった面では、まあ、非常に好調な、前者として好調な四半期だったかなというふうに見ているところでございます。次の10ページ目が M&A 分野でございます。こちら、24年3月期の、第3四半期3ヶ月の実績ですけれども、売上収益は509億円、事業利益につきましては13億円という実績でございました。こちら、OEM 事業につきましては、非常に堅調に、まあ、推移をしたということですけれども、まあ、円安によりますマイナス影響に加えまして、アフターマーケット、それからテレマティックサービス分野ですね、こちら、ちょっと、販売減の影響を受けたということで、ちょっと苦戦しておりまして、まあ、その影響もありまして、分野全体では、前期比で減収減益という結果でございます。それから、次の11ページ目が、S&S 分野でございます。こちら、この第3四半期の3ヶ月の実績につきましては、売上収益で243億円、事業利益につきましては45億円ということで、46億円ですね、46億円ということで、こちらも、引き続き堅調な動きということで、まあ、前期からですね、着実に、利益を稼いでいるという内容でございます。次が ES 分野ということでございます。こちら、この第3四半期3ヶ月の実績につきましては、売上収益で150億円。事業利益はマイナス3億円ということですけれども、損失規模というのは8億円除きますと、まあ、プラスの5億円ということですので、まあ、対前年同期比、前四半期と組み合わせるですね、まあ、その一時表を除きますと、エンターテインメントですとかプロジェクターつきましては非常に堅調と。ということで、それを除きましたら、前年同期でも増益という結果だという内容でございます。次の13ページ目が、連結売上収益の対前年を地域別で表した、数字でございます。やはり、米州、こちら為替の影響でございますが、やはり、無線、非常に好調な、無線のですね、主戦場であります、米州、こちらが一番大きく、対前年で伸ばしております。次に欧州伸びておりますけれども、こちらはですね、まあ、イタリアにあります当社の子会社、欧州の自動車メーカー向けに、スピーカーですとか、ケーブル関係やってる会社ですけども、こちらもですね、欧州自動車メーカー向け販売、非常にまあ、好調だったということがございまして、欧州につきましても大きく、売上を伸ばしているという内容でございます。次の、14ページ目は、連結損益サマリーということで、事業利益より下のですね、段階損益の、数字でございます。
こちら事業利益につきましては、160.2億円ということで、まあ、大きく増収ですけれども、その下にあります、その他収益費用のところ、こちら昨年、82.9億円ということで、第三四半期に計上いたしました、今年3、土地の譲渡益97億円がございまして、まあ、大きなプラスでございました。こちらはですね、今年につきましては、そういった、一時的な、損益ございませんので、マイナス10億ということで、まあ、ここで、93億との、まあ、悪化があるということです。まあ、その結果、営業利益につきましては149.8億円、税前利益は149.3億円、最終無借金利益は109.2億円ということで、まあ、それぞれ45億円ほど対前年から減っているという内容でございます。次の15ページ目が財政状態バランスシートのサマリーでございます。下の表の下から2段目、親会社の所有者に帰属する持ち分は、いわゆる自己資本につきましては1070億円ということで、前期末からですね、82億円ほど増ということでございます。この結果、一番下にあります、いわゆる自己資本比率につきましては34.9%ということで、前期末から約2%ポイントほどプラスになっております。また、ネットデッドにつきましても、この12月末で75億円ということで、まあ、一時期、ちょっと、田辺さん増えたということもございまして、悪化しておりましたけれども、昨年の9月末から、約30億円改善して75億円ということで、前期末とほぼ等しいぐらいの、水準まで戻ってきているという内容でございます。次の16ページ目が、キャッシュフローのサマリーということでございます。まず、営業活動のキャッシュにつきましては、229億円ということで、対前年から72億、ほど、多く稼いでいるという内容でございます。こちらの、事業利益の増加というところに加えまして、一時期、棚卸資産、鳩田不足等で増えた棚卸資産、だいぶ減ってきているということでの運転資金の、改善というところで、約230億円の、営業キャッシュフローということでございました。また、投資活動のキャッシュフローにつきましては、129億円の支出ということで、前年から120億ほど増えているように見えますけれども、このうちの110億円ほどはですね、先ほどの固定資産譲渡に伴います収入がございましたので、それを除いたところでも10億ほどの増ということで、投資につきましては、昨年より若干の増というところでの推移ということでございます。また、財務活動のキャッシュフローにつきましては、168億の支出ということで、前年から、16億ほど増えておりますけれども、主な内容としましては、自己株式取得を含みます、株主還元の実施によります支出の増というところが、主な要因ということでございます。以上が、この第三四半期累計の実績の説明でございました。それから、今年度の通期の業績予想ですけれども、先ほど説明しました通り、第3クォーター累計につきましては、非常に、無線システムの好調、それから M&T の OEM が非常に、堅調ということでございまして、想定を上回るような良い実績だったというふうに見ております。ただ一方、第4クォーターにつきましては、無線システムにつきましては、引き続き堅調というところは見込めますけれども、国内の自動車メーカーの、生産販売が非常に落ちているという状況、それから、エノダートの地震による影響というところは、ちょっと、現時点、まだまだ読めないということもございますので、10月末に発表いたしました、通期の業績予想につきましては、今回見直しをかけない、ということで、発表しているということでございます。次のページに分野別ありますが、こちらも、ですね、分野ごとの数字も、ちょっと、今回は変えないということにしているということでございます。以上が、次の業績予想です。それでは最後に、いくつかトピックスということで、説明させていただきます。まず、能登半島の地震、この1月1日に起こりました能登半島の地震でございます。当社の影響ということですけれども、おかげさまで、当社につきましては、当社の、社員、それから家族、プラスですね、当社の、工場と、建物につきましてもですね、直接の影響は、ないということで、一部、実家の損壊等はあったと聞いておりますけれども、直接の影響につきましては、おかげさまで、ないということではございます。ただ、能登半島付近ですね、かなり我々お取引させていただいております、部品メーカーさん、各社ございまして、ここについてはですね、まだまだ、今の現状、それから、復興に向けての道、がまだ途中ということもございまして、この第4クォーター、それから来期に対する影響というのは、まだまだ読み切れないというのが続いているかなというふうに見ている状況でございます。また、一方、被災地に対する支援ということに関しましては、現金につきましては500万円の寄付を一応行うということ、それから、我々の商品に対してです。一つは、日産自動車様と連携いたしまして、ポータブル電源、
こちらと、それからソーラーパネル、こちらをですね、50台、すでに寄贈をして、今、ちょうど、なんですかね、現地に届けている途中というふうに聞いておりますけれども、そういう形でやっております。また、それ以外にですね、ポータブル電源の追加ですとか、無線機器、それから光触媒の、除菌、脱臭機と、いくつかの引き合いといいますか、問い合わせも来ておりますので、我々のできる範囲でですね、できる限りの支援まで続けていきたいというふうに思っているところでございます。次の22ページ目でございます。こちら、我々昨年の4月末に新しい中期計画ということで、ビジョン2025ということで発表させていただきました。その時にですね、ポートフォリオの再定義ということで定義をさせていただきまして、その中の成長牽引事業ということで挙げております。2つについてちょっと説明させていただきます。成長牽引として挙げております海外オイム事業ですけれども、昨日ですかね、プレス発表いたしましたが、ダイムラートラックノースアメリカ社のですね、トラック向けに、当社の、6.95インチの、ディスプレイオーディオ、こちらが、採用され、この2月から出荷ということが、決定しております。当社としましては、やっぱ北米というのはなかなかまだ、OEM としては非常に厳しい状況でしたけれども、今回初めて北米自動車メーカー向けでのティア1の受注ということになりますので、これを機にですね、さらに広げていければというふうに思っているところでございます。次の23ページ目が非常に好調な A3 です、分野の無線システムでございます。こちら EFJT、EF ジョンソン、テクノロジー社の成長ということで、今、グラフを入れておりますけれども、ちょうど2015年からですね、この今期の予想までの売上収益の推移と、事業利益の推移ということで入れております。当初、4年ぐらいはですね、非常に厳しい状況続いておりまして、売上がですね、60ミリオン以下、50、40ミリオンか50ミリオンぐらいの売上で、利益につきましても数ミリオンの赤字というところが続いておりました。その時ですね、マネジメント改革ですとか、それから、商品の入れ替え等を、続けておりまして、ちょうどこの時期ですね、鈴木なんかもここに乗り込んでですね、改革をやるということでやってきまして、ちょうど20年3月期から、売上が伸び、それから利益も、黒字に転換ということでございます。それ以降、新規受注がかなり上がってきたということでございまして、昨年から一気に、売上利益とも伸び、今年度もですね、かなり200億円近い売上に上げて、利益もプラスになっているという状況で、今非常にいい状況で、成長しているということでございます。次の24ページ目がですね、受注残土推移ということになっております。こちら、受注残、年々、毎期ですね、どんどん伸びているということで、それぞれ大きな、これだけじゃなくて、細かい案件もあるんですけれども、大きな案件、トピックとして入れておりますけれども、台北警察から始まりまして、カリフォルニア州のハワイアパトロール、以降ですね、いくつか取れて、来たということで、非常に受注残も増えてきております。この12月末につきましては、若干昨年の、期末3月末から15ミリオンほどちょっと減ってるように、減ってはあるんですけれども、この間にEF ジョンソンの出荷はですね、この9ヶ月で110ミリオン以上の出荷もしているという前提での、14、5ミリオンですので、逆に言えばですね、その間も新規の受注はどんどん、取りながらですね、出荷をやって若干ちょっと減ってるように見えますけれども、その面では、この期間もですね、新規で100ミリオン以上の受注を取りながら出荷をしているということで、その面では今現時点も今年度の売上を超える受注残をまだ抱えているということですので、こちらも非常に堅調に推移をしているということかというふうに思います。それから最後になりますけれども、ポートフォリオで言いますと、逆に左下のですね、再構築事業というところの、これまでの取り組み、進捗についてちょっと説明をさせていただければと思います。再構築事業として、まず業務用カメラ事業、こちらを掲げておりました。こちらにつきましては、一応、ビジョン、当初のビジョンの中ではですね、再構築を向けてということで、25年度、売れを続けながらですね、やっていくということで進めておりましたけれども、この9ヶ月の進捗等を見ますと、非常に市況等、我々が想定したよりもかなり、厳しいということもございまして、今回、業用を大幅に縮小するということの決定をさせていただきました。
業務用ですので、市販と違いましても、一気に辞めるわけにいきませんので、まあ、相手先さんとの関係もありますので、まあ、徐々にということになりますけれども、まあ、縮小するということで、まあ、構造改革費用としましては、部材の損失引き当てで8億円、それから、生産設備等の固定資産の、まあ、減損ということで、約1億円をですね、この第3四半期に計上したということでございます。これに伴いまして、当初、見込んでおりました、ところから生産収束時期を早めるということで、来期以降ですね、の、まあ、損益改善を図っていこうというふうに見ているところです。また、業務システム事業につきましては、こちら、まあ、4月の段階でも発表しておりますけれども、新規医療分野におけます新医療のところですね、こちらは、まあ、収束するということで、こちらもほぼ完了しております。で、まあ、こちらはですね、ただ辞めるだけの話ではなくて、やっぱここの目的は、この事業ポートフォリオのですね、左下のところの、いわゆる人を伴いまずリソースをですね、成長牽引事業ですとか、新規事業に振り向けていくというのが目的でございますので、今後、まあ、ここの収束、あるいは、業用縮小に伴いまして、こちらのリソース、技術者も含めました、リソースにつきましては、成長牽引事業ですとか、新規事業の方に、リソースを移しまして、変革と成長というところをですね、さらに加速させていくということで、これからそういった施策をですね、この4月に向けて一応打っていこうということを今考えているという内容でございます。私の方の説明は以上でございます。